siadać. Most.
獄。死。死者たち。獄。死者。あなたはそのような場所に何用ですか？ああ、もしや忍びのお方でしょうか？そうだ。やはりそうですか。あの任を受け負っていただけるとか。私は道者、落ち水の施術の支度を任されております。早速ですが、忍びのお方、師匠から預かった文をお渡ししましょう。司祭はこちらに。忍びのお方、司祭はお渡しした紙を。余計なことは互いに知らぬがよいと存じます。
Thank you.
そこの御仁。この千宝寺は今や御仏の教えより外れたが、皆そうであることを捨て、死なずの探求に見入られてしまいました。虜となれば何をされるか分かりません。お帰りになられた方がよいでしょう。それでももしこの千宝寺に入る理由があるのならば、止めることはいたしません。ただどうかお気をつけて。進まれるのですね。せめて私たちがあなたのご無事をお祈りしましょう。置いていかれてしもうた。みんな小太郎を置いてどこへ行ったんじゃ。おらどうすればいいんじゃろう。なぜ泣いている。みんなに置いていかれてしもうたんじゃ。みんなとみんなはあれ誰じゃ。くるくる回る赤白いお花、たった一輪真白いお花、真白いお花が見当たらない。なんだと。頭が痛え。すまねえ、あんた何を言っているのかオラにも訳がわからねえんだ。とにかく真っ白いお花を探さなきゃ。Ugh.
生ガキは小さか。崖越えてあの栗。生ガキ剥いでくれよさ。生ガキどういうことだ。困りごとかい。しからばお米じゃぞい。お米じゃ。困りごとあるならばお米を恵んでくだされよ。 お米はないかな。おちの巫女様のお米じゃぞい。
かがかね。こんなところにも師匠もあるところまた供養しゅうあり、仏を忘ればまた弔いもなきゆえにな。さあご供養していきなされ。供養しゅうあり、いずくへ行こうとご供養を欠かさぬようにな。
我が息子のため、その刀置いて行け。
猿が三匹。一つはカラカ。何故参られたのですか。不思議を求めに。抜けぬ刀とご存知か。ああ。抜けぬとは抜いて帰った者がおらぬということ。それでも試されるのですか。抜こう。そうですか。わかりました。覚悟が終わりならば改められよ。
ぬのですか。使えるお方なのですね。おう。何故不思議を求めるのですか。戦況に竜の涙を手に入れ、不死立ちを果たすために。なるほど。読んだことがあります。竜印を断つ術があると。うん。つまり巫女は竜印を厭われておいでなのですね。そうだ。巡り合わせとは、異なものですね。私は、オチの巫女たちの一人、品津の愚道者たちが作り上げた、偽りの竜印を持つものです。巫女たちとは？まともに育ったのは私だけ。他の皆は、ここに眠っています。そうか。不死を断つことが正しいのかは分かりません。なれど竜印が人の生き方を歪める。それを憎むのは私も同じ。巫女の忍びよ、私もあなたの一助となりましょう。お手を。なんだ。北条を。これは米か。はい、お米は大事と存じます。噛めば噛むほど甘くなり、元気も出ましょう。巫女の忍びよ、ようこそおいでくださいました。受け取れ。それは。お主に渡してくれと書かれていた。ありがとうございます。受け取ります。どうした。私はあの人たちをまだどうしようもなく憎んでいるのです。さようなら、巫女の忍びよ。あなたの行く末に豊かな実りのあらんことを。
よう、また。さて、おかげ、支度、墓地、どこ、今後、最近この辺は富にね、ひな臭くなってきたからよ。ちっと、野暮用を済ませておきてえのさ。先方寺で、おめえも達者でな。旦那、また飽きね。じゃあなた、そこもとの背中のその大立ち、それは何だ。不思議りだ。なんと、まことにあったか。ならば、そこもとよ、不思議りで我が品津を立ってはくれぬか。承知した。かたじけない、そこもとの腕ならば苦しまず行けるというものだの。ああ、任せろ。関城殿にも礼を言わねば。次にそこもとが来るまでに死での準備をしておこう。
冗談また狼殿。